音大生向けの防音物件高いですよ、15万はします。いいじゃん、じゃあそこに行こう。音大生でもなんでもないのに。音大生のとこ行こうぜ。口から音出してるだけやのに。音出してる。でもね、あのその心の底から大きい声を出せるっていうのはね、貴重な環境だと思うよ。あ、ミュージションってのがある。ミュージション、いやいやわ、ミュージションに住むの嫌やな。ミュージション、ミュージション、きれい。え、しかもこれボーナス、ミュージションにしようよ、これ。ミュー、待ってくださいね。ミュージションですね。3K で18万。あ、いいじゃん。24時間、楽器演奏可能な防音賃貸マンション、これか。あ、でもこれ良くない伊豆。え、めっちゃ綺麗でくさ。ね。超いいじゃん、ミュージション。めっちゃ部屋のデザイン綺麗でくさ。え、いいじゃんこれ。あ、四季もあるよ、四季。四季川越。四季川越あるわ。18万だっけ。18万で良くないこれ。計は18万。俺ほんま言う、18万で分かってます、真央さん。なんかもう新社会人の、うん、一番最初の給料っすよ、マジで。いやでも伊豆にはそのぐらいのとこ住んでほしい。えぐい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 。登録者4万人ちょい。いけるで。だってお前、任天堂の公式出てる。やめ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 。任天堂のこの子だよ。いけるって。ミュージションにしよう。変わっていいな、ミュージション。もうミュージション、虜じゃないですか。ミュージション行こう。じゃあ一緒に住みましょうね。うん。隣ね、絶対。隣で。せーので、ぴょんって行こうね。はい、ここね。オッケーオッケー。あ、でも、チン、あ、ほんと、あ、そうか。15でどう？その15のラインを僕に押し通そう、押し通そうとやめてくださいマジで。いや、だって、俺は出さないけど、15ぐらいで探したら超楽しいだろうなって思う。賃貸10万から16万。16だからいけるな、伊豆。16でちょっとだけ頭出るけど大丈夫？これ、この配信終わる頃25万ぐらいになってるやろな、家賃。いや、20出す？そしたら。ほら、始まった。でも、伊豆20万のとこ住んでほしい。えぐいですって、登録者4万人で20万のとこ住んでるやつ一人もいないですって、マジで。伊豆さん、行きましょう。行きますよ。無理です。絶対行けるって。無理ですって。なんで、行けるって。無理。配信で大宮切っちゃいじゃいいじゃないですか。俺、20万のとこ住んで、てっぺん目指すんよ。確かに。じゃあやってください。いやー、15か。先生いった、先生いった。長い長い、長いわ。長い長い。何線がいいかな。結局のところね、新宿で遊ぶんだったら埼京線っていうね、あの、埼玉と東京をつなぐ埼京線っていう線があるんだけど、この路線はめちゃくちゃ遅延するのと、この世で一番痴漢が多いっていう地獄の線なんだけど、その代わり埼京線はすごく、その、あのアクセスはいい。だからよくあの池袋もしくは新宿ってよくあの使われると思うんだけど、あの埼京線の池袋のでも本当に埼京線ってのは痴漢ばっからしくて本当に地獄らしい本当にっていう噂を聞く。あと埼京線はバカほど遅延する。だから時間通り行こうとしても行けないことが多い。なんか個人的なイメージ、めちゃくちゃ東京周りの電車遅延してるイメージあるんですよね、どの路線でも。いや、意外とね、山手とかね、足腰強いよ。あと、京浜東北とか、そこら辺は。埼玉物件、防音で調べたけど、8万ぐらいで全然ある。草。いや、でもなんか、伊豆がな、なんか、伊豆には家賃10は超えてほしいな。いや、いや、伊豆にはいい家。あのね、俺友達の家行ったらね、すんごいいい家っていうのテンション上がるんだよね。いや、まあそれは分かりますよ。こんないい家でこんなに物を置かないでこんなにおしゃれに住んでんのやっばって見たいんだよね。すごいそういうのがいいな。え、伊豆家買うのは？どう？飛躍しすぎやろ。4000から5000万ぐらいの家買いなよ。えぐい。めっちゃ遊び行く。入り浸るでしょ。入り浸る。
お前配信やんなよ、酒飲もうぜっつって。えぐいなマジで。いやでもいいよな、そうやって近くに実況者とかいたら気軽に遊べんの。いやめっちゃ羨ましいんですよね、ツイッターとか見てると。うん、また気軽にやってるよ。伊豆が嫉妬するようにいっぱいツイッターにあげるね。ブロックしよう。いっぱいあげる。ブロックしたらブロックしたらさらされるやろな、聞いてるっつって。あれ、なんか伊豆のアカウント見に行こうとしたらブロックされてますって出たわ、わら。その次の5分後ぐらいにご飯一緒に、あの誰かとご飯食べてる写真。うわ聞いてんな。12。出た出た出た、もうほらもういい感じ。今言ってもだって15は済まないでしょ、なんか聞いてる感じ。いや、まあ、実際15はないなって思って聞いてるでしょ、まあ、なんかじゃあ俺の言うことなんか何も聞いてくんないんだ。埼玉物件12万、高立地続々、家賃と同じ支払いで一戸建て、あ、一戸建て買えるって。マオさん詐欺に本当に引っかかりそうですよね。え、てかタワマンがいい、タワマンに住んでよ。来た来た来た、もう絶対どっかで来ると思った、タワマン。タワマンがいいな、絶対来ると思った、どっかで。今検索に伊豆タワマンって入れようとした。タワマン、伊豆タワマン、マオ乗せられた、わら。サジェストに出るかもしれない。いやそうだよな、タワマンいいな、タワマン住んでほしいな。タワマンに住んでる全人類に嫉妬してるから、ずっとなんていいんだって。でも YouTuber はわりかし住んでますもんね、タワマン。そう、タワマンだってなる。別にタワマンに住みたいかと言われると、あごめん嘘ついた、ごめん今俺嘘ついた、住みたいわ。別にお金が無限にあるんだったら住んでみたい。いいと欲を比べっこして欲に負けてる。全然全然住みたい、お金がいっぱいあるなら住みたい。別に住みたくないけどというのは嘘になります。住んでみたいもん、だってお金が無限にあるのならば。そうですね、タワマン行ったことあるんですか。タワマンはね、友達がタワマンの一室を普通にあの持ってて、へーすごそう、医者の友達が持ってて、はいはいはい、そうたまたま知り合った医者の友達が持ってて、そこに行った時に俺の何かが中でパリンって壊れてしまって。はっ、すごいすごい、なんかねもうそのせいでベッドもふかふかで、このベッドもきっとタワマンだからふかふかなんだって思って。全部タワマン補正が入っていってる。そうすごい、新宿のタワマンとか住みなよ。新宿タワマン完結したな。いくら出せんのね、言ってるじゃないですか、だから10万ぐらいかなって。あまち、あ10か、12、まあ、ギリで12っすよ。よし、じゃあ12にしよう。